ライチュウとか育てたいよな。ライチュウは正直。また花ツン来た。あっしゃーそれ。花粉症、慢性鼻炎、猫アレルギー、トリプルパンチ破壊光線やめて破壊光線破壊光線やめて破壊光線かもしれない。薬飲んでるんだけど、この花粉が一番やばい時期は無理かも。ごめんね。今年花粉やばいよね。わかる。外行ったらさ、もうなんかずっとすごいんだもん。